ご飯の匂いがする。わかるのかな。ご飯ですよ。はい。すごい食べてる。うん。よかった。食べないと結構やばいんだよね。うん。ちゃんと口含んだね。食後にね。かわいい。ちっちゃすぎないか。あんまりダメだよ。なににゃんちゃん。脱走しちゃダメよ。にゃんちゃんこっちよ。こっちおいで。こっちおいで。にゃんちゃんちょっと捕まえに行って。